けんなよ。はい、どうもあやとです。本日もご視聴ありがとうございます。今回の動画なんですけれども、通常であればほぼ間違いなく被害者側の過失が0、加害者側の過失が10となり得る交通事故の瞬間を記録した映像になっているんですけれども、タイトルでも書かせていただいたように、保険会社側が被害者の方にも過失があるといったような意味不明な主張を始めてきて、当初過失割合10対0が認められなかった非常に理不尽な交通事故の映像に関して詳しく解説していこうと思います。冒頭もご覧いただいたんですが、撮影者の車両がセンターラインが表示されていない山間部の道路を走行中に、突然対向車両が自社の方向に突っ込んできて正面衝突事故に至る一部始終の映像となっています。撮影者の方はクラクションを鳴らしながら全開で急制動を行って、衝突の瞬間には完全に車が停車している状態だったというのがこちらの映像からも伺い知ることができます。被害者の方についてはこの状況でできる最善の対処をしていると思いますし、逆にこれ以上この状況ではできることはなかったのではないかなと思います。で、今回ですね、実際どういったトラブルになっているのかという点について、実際に事故の被害に遭われたご本人様からメールでご連絡をいただいていますから、事故の詳細な内容を共有させていただきます。あやとさの様、いつも勉強になる動画をありがとうございます。この度まさか自分にこのような事故が降りかかるとは思ってもいませんでした。楽しくドライブしていたのが一瞬にして最悪の状況になってしまい、交通事故に詳しいあやとさの様の見解をお聞かせいただきたくご連絡させていただきました。事故の概要は、栃木県日光市湯本に出かけ、湯の湖からの帰路千条ヶ原方面に向かい、センターラインのない制限速度 40km の道路を時速 30km ぐらいで走行中、前方のカーブから出てきた普通乗用車が道路中央を蛇行しながら対向してきたため、速やかにクラクションを鳴らし急ブレーキをかけたのですが、相手車両はさらにこちら側に向かって進路を変え、相手車両から見て道路中央より完全に右側を走行して私の車両と正面衝突に至った交通事故です。事故後すぐに加害車両のドライバーに対して、なぜこちら側の車線を走行してきたのかと尋ねたところ、寝てしまったと回答したものです。まあ、要はですね、突っ込んできた加害車両のドライバーさんについては、自分が寝てしまったということを加害者に対して認め、10対0の過失割合で相違ないとの回答もいただいていたそうなんですね。ただし、これに対して加入している保険会社の方がとんでもない見解を述べてきまして、結果的には双方に過失があるので10対0にはならないとの回答を当初被害者のドライバーさんに提示してきたそうなんですね。詳細にお話をしてまいります。交通事故直後の最初の連絡を受けた際、現場で突っ込んできたドライバーさんが自分の過失が 100% であることを認めていること、またその言葉を録音してあることから、すでに過失については双方確認済みであるため、それに従って進めてほしいと伝えたところ、過失については保険会社で決定するのでドライブレコーダーの映像の提出をしてほしいと言われました。私はそもそも過失は本人が全て 100% 認めていますから、そのようにしてほしいこと、またドライブレコーダーの映像の提出は拒否する、相手方のドライブレコーダーの映像を確認すればわかると伝えました。後日相手方のドライブレコーダーの映像を保険会社が確認した後、双方に過失があると言われてしまいました。この状況で私の方に何の過失があるのかと尋ねたところ、保険会社の担当者は前方不注意とかもあるなどと主張してきたので、発見してすぐにクラクションを鳴らし急ブレーキを踏んでいること、
また時速も30キロ程度しか出ていないことから、どこに過失があり、またなぜ前方不注意に当たるのかと尋ねたところ黙ってしまいました。その後また保険会社から連絡があり、正面衝突でありセンターラインのない道路だから過失があるなどと一点張りをしてきました。確かにセンターラインのない道路の正面衝突では8対2の判例はあるようですが、道路幅が狭い、事故状況の証拠がないなどの場合はそうなるのかもしれません。ただしこちらの現場は幅員6メーターの道路で、観光バスがすれ違っている広い道路幅があり、ドライブレコーダーで映像の状況がはっきりしている現在においても、センターラインがない道路というだけで過失割合が発生してしまうのでしょうか。過失とは自らの過ちのことを指すのではないでしょうか。センターラインがないのは道路の状況のせいであり、私の過ちとは関係しないと考えますが、いかがなものでしょうか。事故時は体に異常を感じなかったのですが、当日夜になって嘔吐、頭痛が発生したため病院を受診したところ、頸椎捻挫の診断が出ました。事故は令和6年7月22日に発生していますが、現在も治療中となっています。私に過ちがあると保険会社に言われたので、民事介入はないことは理解しているのですが、道路交通法としての過失を伺いたいため、9月になってから日光警察署に人身事故扱いの申請をしました。警察官の見解では、私には全く過失はなく避けようのない一方的な事故であるとの見解をいただきました。この際警察官に対して保険会社から、私の方にも過失がある旨、主張されている旨を伝えると非常に驚いていましたが、警察官としては保険会社の過失責任には関与できないのでと申し訳なさそうに回答していただきました。私は今回の事故で私の行動のここが悪いから過失があるのだとはっきり主張していただき、私がそれに納得できるのであれば過失を認めますが、どう対処したとしても避けようがなく、相手の居眠り運転によって一方的に突っ込まれ過失があると言われても納得のしようがありません。むしろこの状況でもし過失が認められるようでは、センターラインのない道路を走行する場合、常に過失を背負って走ることとなってしまいます。私の加入している任意保険は定額制のため、事故等により保険を使用しても翌年の保険料には影響がないので、保険を使用して示談をしてしまえばすぐにでも終わらせることができるのですが、相手方の保険会社の一方的かつわけのわからない主張と、事故で怪我をさせられた上に自分の車の修理代の一部も出費しなければならないという状況は、日本の社会常識としてありえないと感じます。今後も同じような一方的な交通事故で保険会社の言いなりになり泣くような方が多く発生することはいたたまれません。私には保険会社が反社会的勢力よりも恐ろしく思います。しかしこのようなことに疎い私でございますから、正義感の強い綾戸様様にアドバイスいただきたくご連絡いたしました。綾戸様様の見解をご教授ください。どうぞよろしくお願いいたします。はい、こちらがですね、当初いただいていたメールの内容となります。で、私の回答といたしましては、こちらのね、現場の警察官と同じですね。被害者の方には全く過失はありませんし、むしろこれが過失であると認められてしまえば、これ大問題になってくると思います。通常であれば対向車が明らかに自社の進路に突っ込んできた状態で発生した正面衝突事故でございますから、もう10ゼロですね。被害者側の過失はゼロ、突っ込んできた車の過失が全てといったような事故にね、これ該当するわけなんですが、保険会社側が当初ね、わけのわからない主張してきたということで、非常にね、憤りを感じた案件となっています。で、皆さんにですね、覚えておいていただきたいんですけれども、実際に交通事故にね、遭ってしまった、被害に遭ってしまった方だったらよくわかると思うんですが、今回の事例のように保険会社というのは非常に理不尽かつ、意味不明な主張をしてくることが多々あります。要はですね、端的に言います、保険会社はお金を払いたくないんですね。払いたくありません。ですから交通事故に際してはいかに保険会社側のお金を出さずに済ませられるかということを考えていきます。ただですね、こういった保険会社が提示してきた過失割合というのはあくまで保険会社が保険会社の主観によって決めているものであって、反論すれば覆すことができます。要はですね、これ別に法的拘束力ですとか、そんなものは何もないですね。ただ保険会社が主張しているだけでございますから、極端な話、民事裁判等を行えばこういった保険会社の意味不明な主張というのは覆すことができます。保険会社が言ってきたからといってそれを素直に受け入れる必要はありませんからね。
もし不服、おかしいなと感じたことがあるのであれば反論し、必要があれば民事裁判を行ってご自身の主張をしていただきたい。まあ、今回の場合は被害者の方にも過失があったというようなわけのわからない主張を保険会社がしてきたということでございますから、いや、おかしいぞと、どう考えても私の方に過失なんかないぞとお感じになられるのであれば、それを反論し主張する必要があります。当然それが認められれば、最終的にはですね、まあ、保険会社の判断で、やっぱりこっちのね、主張は裁判を行ってもこれ勝てそうにないと、まあ、払ってしまおうということで、まあ、保険金を払っていただけることも当然考えられますし、まあ、中にはですね、いや、そんな反論をされても困ると、うちの保険会社の、まあ、この認定としてはですね、加害者側だけでなく被害者の方にもこれ過失があったんだ、それを、まあ、曲げることはできないといったような主張をしてきたのであれば、その段階で民事裁判を行ってですね、要は裁判によってご自身の主張を、まあ、認めさせる、まあ、こういった手続きが必要になってくるわけです。で、裁判をした結果ですね、あの保険会社側の主張が退けられて被害者側の主張が認められたというパターンはこれ多々あります。非常に多くありますから、まあ、諦めないでですね、きちんとおかしいと思うのであればおかしい旨主張していくということをね、ぜひ覚えておいてください。覆ることは多々ありますから、この点についてはですね、保険会社に言われたからといってそれを素直に受け入れて泣き寝入りする必要はありませんから、覚えておいていただければと思います。で、とにかく保険会社というのはお金を出し渋るということに全力を注いできますから、こういったわけのわからない主張ですね、まあ、被害者が納得するかわからないけどとりあえず言ってみるかと、これが通らなければ、まあ、民事裁判で主張してください、こういったようなですね、非常に悪質な対応を取ってくる保険会社、自動車保険会社というのもあるわけなんですね。ただ、まあ、実際に裁判になったら被害者側が勝ちます。要はね、過失がなかったよということが、まあ、裁判をすればですね、ちゃんと認められるわけなんですね。まあ、要はお互いに過失があったってことで、まあ、一本手を打ちましょうやと、まあ、この決定に不服があるんだったら裁判でもしましょうと、ただ裁判するんだったらお金かかってきますよと、まあ、それでもあなたやるんですかというような主張をですね、することによって、まあ、要はこれで認めさせる、まあ、一件落着にさせようとするといったようなですね、まあ、理不尽な主張をしてくることも多々あるんですね。で、まあ、以前の動画でもご紹介したんですが、こういう時にね、とても大事になってくるのが、まあ、弁護士特約ですね。自動車保険で弁護士特約に加入していればですね、こういった民事裁判等においても弁護士費用を保険会社が負担してそれを払ってくれるといったようなね、対象することができます。ただですね、まあ、保険会社が選ぶ弁護士よりは、まあ、自分で選んだ弁護士をつけてですね、裁判をするというのを、まあ、お勧めしたいと思います。まあ、あまりですね、保険会社が用意してくる弁護士というのは、まあ、その質ですね、能力にもかなり差があってですね、まあ、当たりの弁護士さんが当たればまあ、かなり親身にやってくれるんですが、外れの弁護士を引くとですね、本当にひどい、もうやっつけ作業でですね、全く被害者の立場に立たず、まあ、さっさと終わらせようということで本当に適当な仕事をね、してくる弁護士というのもいますから、まあ、ご自身でですね、知り合いに弁護士がいるですとか、まあ、信用できる弁護士さんに知人が知っている人がいると、まあ、こういったようなね、情報があればそういった弁護士さんを使って、まあ、裁判をしていただくというのがね、まあ、非常に、まあ、効果的になってくるんじゃないかなと思います。で、今回の事案に関しては、まあ、当初ですね、こういったご連絡をいただいておりまして、私としてもかなり怒り嫉妬というかですね、まあ、なんでそんなふざけた、まあ、見解を述べてくるんだというのが、まあ、正直なところだったんですけれども、まあ、警察官の方と私の見解は同じですね、全く過失はありませんから、まあ、この点についてもし仮にね、裁判で争ったとしても、まあ、間違いなく被害者の方が勝てると、まあ、こういったようなね、映像になってくるんじゃないかなと思います。まあ、やはり、いかんせん、ドライブレコーダーの映像が残っていたというのはとても大切ですね。この映像がなかった場合についてはもしかしたら、まあ、一定の過失がですね、認められてしまった可能性も当然考えられますし、まあ、もしこの件で裁判を行った際にもですね、まあ、映像の証拠がないということで、まあ、被害者側にとって非常に理不尽な結果になってしまう可能性もありますから、ぜひドライブレコーダーというのはもうこれ標準で装備をしておいていただければと思います。本件に関してはまた新たな進展があり次第お伝えをしてまいりますので、何卒よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。アイトでした。おやすみなさい。アヤトサロンでは皆さんからのドライブレコーダー映像を募集しています。煽り運転や危険運転、交通事故や悪質な運転など、こちらのアドレス宛てにお気軽にお送りください。チャンネルで公開した結果、検挙に至った事例も多数ございます。大した内容じゃないかもと思う映像でも結構ですので、ご応募お待ちしています。